そうだいました。おっとっと、へえ、いやー楽しかったし涼しかった、よかったですね。へえ、さあ一通り見て回りましたし、さあなんやかんやしてねちょっと涼んだりしたら朝飯も食ってませんからね、これはいい具合で腹も空いてきたぞというわけで、冷たいうどん、冷たいうどんあるんや、あ、こんにちは。これチケットっていうのはどこで買ってきたんですか。あ、そこでねチケット売っとんのね、はいはいはい、あ、うどん冷たいやつなんや、あ、それ助かるわすいません、ありがとうございます、はいはいはい、お確かめくださいね、あ、大きいどうもありがとうございます、はい、ありがとうございます。はい。で、チケットを。じゃあ、早速いただこうかな。じゃあ、すみません。これは、あ、チケットはどうしたらいいですか。はい、お願いします。お、来た来た来た。これが、噂の、あ。これちゃんと取らなかったままに何しに水町町来たんやった話になっちゃいました。うわすごい、やばぎゅうぎゅう詰め、わこれ早めに来といてよかったな。あ、もうこのままでいいですよ。え、ありがとうございます。え、どうも。どこで食べれるかな。食べる場所はでかな、適当に座って食べちゃって、あ、そうなんですね。もし、あの、秋また持ってきてるので、うん、あ、わかりました、ありがとうございます、うん、ということで、多分さあ買いましょう。あれ、もしかして番号的にこれ、ほぼ一番乗りで買っちゃいましたね。いやいやいや、やっぱ皆さんグッズ買いきましたよ。グッズの物販はやっぱすごいことになってますね。さあ、で、今特急採用事項も来ましたから、多分完コピしたい人はここから並ぼうとするんで、多分今物販の列はすごいことになってるはずなんです。わあすごいな。のっか木陰でチャットいただきましょう。あ、でも美味しそうですね。あ、すごい、これすだち乗ってるんや。あ、いいですね、西の感じですね。徳島とかね、やっぱこっちの方だとすだちうどんですからね、まあ、絹屋さんってことですから味は間違いないでしょうから、早速ね、いただいていこうと思いますけど、どうしような、どっか食べれそうなところ、水間公園やったっけ、遠いな、ここから10分ぐらいかかるもんな。よし、どこで食おうな。ではスーパーの行列、でもここは邪魔になるといかんね、向こうの奥のがいいか、冷たいうちに食べちゃおう、まあ、駐車場とかね、皆さんの邪魔になる方がいいで、あっちの、まあ、水間鉄道のさっき写真撮ったところら辺の方やったら、あ、7000系中身ながらの一杯もいいじゃないですかね。うん、そうしましょう。あそこやったら一応敷地内ですし、ね、一番まあ一般のお客さんに迷惑かからないでしょう。そうしましょう。でもこれうどんいいですね。普通に結構ちゃんとつゆ冷たくなってますし、うどんもさすがうどん屋さんだけはちゃんと締めてありますね。うん。まあ、食べたらまたね、感想あれですけど。で、唐揚げさん、これ乗って650円やから、普通にお買い得ですよね。普通、こういうコラボのやつはね、ここぞとばかりにね、こうってね、1000円取ろうかね、1500円ぐらい取ろうがね、死んじゃっても買うんですけどね、そこちゃんと650円。リーズナブル。もうこういうところがね、さすが西園寺さんって感じですよね。さあ、どうしような。そこのギリギリ、邪魔にならないところで腰かけて食うか。ご飯食べとる間に物販組かな、もしか特急水間組でやってきた皆さんですかね。わーっと来られて、おー、繁盛してまいりました。ベロリーでございます。いただきました。ごちそうさま。美味しかったし、これのこれ650円って普通に安いじゃないですかね。コラボなのになんと親切かって、よかった、朝飯抜いてきてよかった。うん、まあ、単に餃子の王将で食べ過ぎて朝飯胸焼きして食べれなかっただけですけど、結果オーライです。いや、すごいな、やっぱ。でも本当
若い子が多いだろうなと思ってました。結構お子さん人気もすごいんですね。おかしいな、やっぱあれか、これが人気の差ですね。それでもし今日あれですよ、奇跡的にうちのチャンネルを知ってる人がいたら、先ある意味それでもミッション達成しちゃおうかな。160人全国とか海外も含めての160人ですからね、そうそういないと思いますよ。だいたい鉄道系好きな人だったらあんなチャンネル見ませんしね、うん、でもすごい人ですね。あ、ほら、これね、お店に言ったらあのそのまま引き取ってくれるらしいんで、お返ししとこうかな。すごい人やな、先に言っといてよかったな。え、これ何、えぐ、こっちで。おはようございます。すごいすごいすごい。今日は裏側かな。車大丈夫かな。あ、車がちょっと私はちょっと端っこから避けましょうか。ちょっと危ない。はい、うん。すごいな。あ、でもまあきっと。そのね、セレモニーの様子っていうのは、まあ、ちゃんとね、セレブさんのチャンネルやってるでしょうから、それではもうこういうことさせて、これでも今、一般のお客さんもすごい人でしたからね。これは、人混み大嫌いな、当チャンネルといたしましては、待合とも、多分これ、ぎゅうぎゅう詰めだな。これはどうしような。あ、佐山さん、お願いします。うわ、すごい人だ。よし、これは電車に乗るのを諦めて歩こう。